悲しみの向こう、片柳宏。4月9日、それぞれの美しさ。タンポポがどんなに頑張ってもバラの花を咲かせることはできません。ですが、自分らしく咲けば、どんなバラにも負けないほど美しいタンポポの花を咲かせられるでしょう。他人を羨むことなく、自分らしい花を咲かせられますように。